柱に当てることで傾き具合をチェックします。果たして物に生まれた母屋は大丈夫なんでしょうか。こちら言われますね。結構な色々してますね。傾きは大きいですね。問題ですね。はい。地盤が関係しているとか、建物の基礎の部分ですね。基礎に問題があるケース。あとはですね、増築を繰り返しているということで、その影響っていうのもある可能性はありますね。増築のせいで家が傾いていた。その証拠に障子を閉めると、ほら、ご覧の通り大きな隙間が。